ラッキーセブンってよく言いますよね。7の数字が3つ並んだ37をよく見るとき、実はそれは奇跡の前触れなんです。エンジェルナンバー777はあなたの選んだ道は正しいという強力なサイン。これまでの努力や信念がようやく実を結び始めています。たとえ結果がまだ見えていなくても、あなたの魂はちゃんと進むべき方向に向かっています。弟子たちはもうすぐ報われるからそのまま進んでと背中を押してくれているんです。37を頻繁に見るときはついてる出来事が重なったり、シンクロが増えたり、思わぬチャンスが舞い込んでくることもあるかも。だからこそ今は感謝とワクワクの肌を保つことが大切です。心をポジティブに整えておけば、そのラッキーセブンのエネルギーを最大限に受け取れます。37、それは天使たちからのおめでとうのサインなんです。